パラパラ来た。雨が降ってきちゃった。まあプロップカバーしてるし大丈夫だな。そんな降んないで。ベリミってかもモーターの音が手先は口をしねえと。羽ふらふらすけど、このぐらいのスピード。飛べます。一応飛べます。ということで。さすがに背面では近く飛ばせないんです。フラフラしちゃうから。はあ